うええー、ゴミ捨ててくんじゃねえよてめえ。お願いします。ここら辺の採掘者からビシッとパクってきた。パクしすぎだろ。ボロいしようとしてんじゃないっすよ。バレてるよ。いけ。ちょ死ぬ死ぬ死ぬ。ちょガチ死ぬガチ。釈迦さん家だった。ここワイン家です。お隣失礼します。お隣なんだ。ここは頑張ってください。なんすか職業。これ錬金術師。あ、錬金術師。あ、びっくりした。どうした？リリムどうした？どっか行った。何なんだあれ。怖いんだけど。うん。よこさんだった。何笑ってんねん。木はね、鉄だったこっちこっち。いやてかさ、待って。あ、かまど。かまど作れなくね？あ、かまど、かまど、俺作れますよ。あ、え？マジっすか？熱っ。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 すいません、貸し出しなら。え？なんでですか？いや、そういう話で作れますよ。どうなってるんすか？かまどは。え？いや、消耗品じゃないんで、やっぱちょっと。え？え？いやいや、もう、でも、いずれ。詐欺師だ。詐欺師。詐欺師がいる。貸し出しでした。地面師。すいません。いや、美味しい魚届きますよ、美味しい魚。新鮮な魚ありますよ。新鮮な魚。あ、見返りがあるってこと？あ、見てください、この美味しそうな鮭。見てください。なんと、鮭。釈迦さん、バケツ作りたいっすよ。バケツ。俺が手に持ってるやつ。あ、バケツって作れないの？バケツ俺らしか作れないんですよ。俺らしか作れない。そうなんです。漁師しか作れない。俺らしか作れない。漁師しか作れないよ。ああ、そっか。まあ、それも貸し出し。まあ、じゃあ、バケツと交換でいいっすよ。ほう。バケツと交換。じゃあ、バケツ2個もらっていいっすか。バケツ2個。まあ、鉄6個くれたら作れますよ。あ、オッケーっす。はい。出ればいいのか。え？誰取った？拾ってない。誰だ？おい、鉄拾ったら誰だ？パクられた、パクられた。誰が鉄取った？鉄、誰だ？誰が？鉄ロボ。国王じゃない、国王取った。俺じゃない、俺じゃない、俺じゃない。誰が拾ったか分かんない。国王だろ、これ、泥棒。じゃあ、鉄がね、あれば。もう一回話しかけた方がいい。そしたらお金入るようになった。なんで？え？あ、そうそうそう。一個やってくれない。え、誰か鉄拾ってない？え、鉄、え、拾ってない？6個。ない。誰か6個拾ってない。インゴット、インゴット6個。拾ってない。インゴット、え、消えた？まさか。え、待って。え、しかもなんかあの人消えたんだけど。持ってる、この人持ってる。絶対に。鉄6個、鉄6個。あの、ラッターさんに渡す分、6個落としたら。持ってた。だるまー！持ってた。いや、もうだってやっちゃったんでしょ？あ。あ。はい。あ。バケツお願いしていいですか？今俺、なんと、あの、採掘師に転職しちゃって、ちなみに、シャカちゃん、俺なら作れるよ。あ、え、じゃあ、ただで作ってください。はい。ただで作って。ただ。何やってんの？お疲れ様です。いやいや、なんか、あり、あ、なんでも。一応俺、グリッチ発見したけど。グリッチ？あんまり大きい声で言わないから。でも作れますよ。まあお気持ち、くれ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 、いやもっと大きい山を目指しませんか。いやもっと大きい山を狙いませんか。期待がゴロゴロ出る。端っこ行きましょう。端っこバレないよ。お前採掘しよう。じゃあ坂さんがいる。なんか坂さん、なんで坂さんがなんか取りに来てるよ。ダイヤ、ギョフってる。猫まましようとしてる。ギョフってる。じゃあバレないところで渡します。どうやんけ。バレちゃった。あ、こっちやね。積んだ人いる？大丈夫ですか？助けて。これなんか出れない。これしかも木のハーフブロックで行くのと。あ、なんだ、キコリストか。え、キコリスト？俺？うん。違いますけど。違うんだ。じゃあ大丈夫です。足を木取らないでください。これが目に入るんですか？何、ダイヤのピッケル？そうだけど。ダイヤのピッケルだわ。俺ダイヤ持ってるよ。ダイヤください。無理見ろ。おい、石とんねん。お前、キートン近寄んだ。あ、それこれ取ったんだ。何してんの？え、今、うん、開幕から3時間ぐらいずっと地下世界にいて、やっと地上に出てきて、街に帰ろうかなと。あ、採掘師なのか。ね、糸欲しい。糸。
や、俺いらない。ちょ、お前、ふざけんな、押すなよ。キーもらったわ。ゴミ野郎め。いや、もうやめてくれ。抜き去ってみるとマジで納豆負け思い出しちゃう。いや、マジでおもろい。ちょっとマジでおもろい。ちょ、一回消化させていい？この気持ちを。俺の前に景観を損なうオブジェクトが。あ？うえー、ふざけんな、ゴミ捨ててくんじゃねえよてめえ。なんだこれ、この株みてえなの。オークの苗木じゃねえかよ。ここナイストライ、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 トライ、死んでるやん。ちょっと待った、死んでるやん。これ何、これ家を君たちの。はい、そうですけど、森を愛してる。いや、でかいなぁ。ガラス必要になったら言ってくださいね。ガラス欲しい、ガラス欲しい。え、ガラス売りますよ。すか売りますよ。売りますよか。え、マジっすか、売りますよか。いや、売るでしょ、そりゃ。うわぁ、協力。協力協力サーバーというかなんか。何し、じゃあ、くれんの。だから、ほんとピンチの際は、もう、ここ、俺とクザでこう。いやいや、タンクやりますよ、タンク。こうやって、こうやって、ピンチの時は。シャカさん、シャカさんやばいから、シャカさんの前にいきなり立って、もうこう。でも牽制入れて、れうん、牽制入れて、こうやって、これはいけますよ。イルーシブは？イルーシブこう。そうか、そうですか。全く興味示されてないわ、うん、俺の。そっか。一切の、うん、このスキンのまんまのメッシェルも多分今。このメッシェルも絶対このメッシェルワイプで。そうか。じゃあ。ありがとう、ありがとう、ありがとう。ああ、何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 、終わってる。何、何、何。まず、品を見たい。品を見たい。鉄はね、いいなぁ。なんだこれ。板ガラス欲しい、板ガラス。板ガラスとかできんのかな。板ガラスがで、板ガラスよ。は誰だ、ヤタガラスって言ったの今。もう脊髄で買いますぎだろ。イブさん。はいはいはい。これそれです。おー。やばい。いいよね、これ。いいっすわ、めっちゃいい。え、なにこの刑務所の鉄格子は。あ。あ、おい、おい。やばい。あ取引先に。おい、これ欲しいんだよ、俺これ。あー、じゃあ今回の話はなかったことに。いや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 この通り。めっちゃ偉そうじゃねえかよ。すげえ上向いてんじゃん。韓国の下げろよ、下げろよ。頭も上げんなよ。音質もクソ悪いし。お願いします。無線じゃねえか。やめろやめろ。いやもうマジでいつでもね、家欲しくなったら言ってくださいよ。だから。いや俺家じゃなくても喫煙所があったら大丈夫。あ、喫煙所作りますよ。作りますよ。喫煙作りますよ。えでも多分ユーチューバー来るっすよ。ユーチューバー来る。ユーチューバー来るのか。はみ出てるとやっぱ撮影されるんでちゃんと中で。やめて。ああ、そうかそうか。渋谷とか、渋谷ハロウィンの時期とかね。やめてだから。え、ここに家建てるの？この木俺らの、あれですよ。でも氷山の一角だよね。え、じゃあ、一箇所喫煙所にしてくれたら、これガラス板を作りますよ。内部を。オッケーオッケーオッケー。俺も喫煙所に。曲がりされる、もしかして。え、マジで極上の喫煙所作っときます。あざーす。シャカさん。はいはい。シャカさんちっすか？これ俺んち。シャカさん職業なんすか？錬金術師、煙の。あ、ありがとうございます、ありがとうございます。またちょっと、ポーション必要な時言います。あ、カジシでここ、横住んでるんで、なんかあれば。横、あ、これこれです。これかー。景観損なうつってより、さっき文句言ってたんだよな、これ。いや、まあ冗談を。
ちょっと9。やばいな、そっちだよ。だっておぎゃーって言ってさ、おぎゃーって言ってさ、おぎゃーって言ってさ、ここら辺の採掘者からビシッとパクってきた。ありがとうございます。ナイス。え、リリムさんは誰ですか。俺の悪い話しちゃってる最中にやばい。パクりすぎだろ。これからね、最強なね、パクりすぎだ。いや、もうこれ石床に捨てたら皿が重くなるから俺が回収してる。なるほどね。あー、あれか、体から溢れて入らなかったやつか。河川さん、河川さんだな。釈迦さん、釈迦さんなんだよ。だいぶ河川さん。どうないですか。クザ。はい。雪玉売ろうか。いらないぞ。あそこスコップで。あ、何？ボロいじゃん。しようとしてんじゃないっすよ。バレてるよ。意外と里いな。ちょっと情弱ビジネス。リリム買うんじゃないですか。リリム。来てるよそれは。はい。雪玉買う。あれ？なんかまたいる。投げれるよ。雪玉売ろうか。どう？え、お金ない。お金1000円みんな持ってるよ。うわ。石取ってこようってか、ダイヤ取りいかん。50円でよ、50円。50円で1スタッカーあげるよ。ダイヤ、ダイヤ何個いるん？まあ、いらないなら、いっか。どこで取んだよ、これ。これ、これ、これ、これ。これ、これ、これ。え、斧今使ってるよ。楽しいよ。いいよ、舐めないでください、釈迦さん。そうか、ごめんなさい。舐めてました、舐めてました。すいません。そうですよね。はい、舐めてました。そんなものに騙されません。ごめんなさい。楽しいけどな。もっといいもの。もっといいもの。いたずらで、そう、遠くでほら、見ててみ、見ててみ、見ててみ。明らかに少ないね。気づいてない、気づいてない。なめどかの石。そうなんだよな。まあ、普通あるんで。え、もうさ、ここ、なんか地下。いけ！ちょ、死ぬ、死ぬ、死ぬ。ちょ、ガッシュしてる、ガッシュしてる。ジャンプ入れないで、ジャンプ入れないで、ジャンプ。ジャンプ入れないで。あぶねえ。まあ今のは悪い例だけど。今ので、いらなくなりました。今のは悪い例。雪玉であんなことされるんだったら、怖いです。そっかそっかそっか。ここ僕んちだから。明確な殺意あったね、今。もっと、もっとなんか、面白そうなのあれば、また。これはこれこれこれ。ちゃんとやれてない、それ。おぉ！これ。人んちとか燃やせるよ。わかんないね、自分の。え、それは欲しい。やべ。ピッケルさん、名前なんだっけ？イズルさんか。まだ掘ってる。いないかな？掘ってる。鉄、15個返す。どうしました？って。なんだよ、忘れてたんかよ。取っときゃよかったよ。お、釈迦さん。はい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 。おー、そうそうそう。いや、わざわざ律儀にあざます。いや、忘れてたんだったら盗んどけばよかったよ。釈迦さん、これ多分しれっと持ってくんかなって思ったけど、まあこれも出会いかって思ってたっすわ。いや、別れでしょそれ。俺ちゃんと釈迦さんに鉄頼むために一応かまどまだ買ってないっすよ。まだ買ってない。あ、まだ、ちなみに聞くっすけど、かまどは売ってくれないんすよね。かまどはそうっすね。うちはちょっと販売は。かまどベッドいる。かまどペットって言い方やめて。俺もうかまどペットなんすよね。やっぱ犬になった。かまど家の一員なんすよ、もう。かまどペットって俺がペットじゃないか、これ。かまどペット、釈迦さんが飼ってるんですか、この人。いやいや、違う、どっちも、あれですよ、俺は代わりにツルハシ作ってもらってるし。なんか、えぐい共存の仕方してたから。まあ、なんか、共依存みたいにしたから、えぐいカップルみたいになってる。鎧作ってくれる人いないかな。鎧誰か作ってください。鎧ペットいませんか。鎧ペット、鎧ペットいない。待って待って。言い方なんかや。鎧は作れるけど、ペットにはなれません。あ、トコ何してる？あ、今、エンチャントをしてます。あ、エンチャンター？はい。オッケー。さよなら。はい、はい。とりあえず、一直線に走ってみるか。何？ちょっと待って、整地してない？整地してます。マジかよ。家建てようと思って。ああ、なるほど。釈迦さんじゃん！なーに？いや、しないっすよ。え、ね、釣り竿いる？釣り竿いる？釣り竿？釣り竿いる？あー。興味ねえじゃねえか、釣りに。まあ。あ、ボート作ってほしい。あ、いいよ。素材ちょうだい。素材？素材？ボートってどうやって作んの？下から2個目のこのリンゴとマグマのバケツの、オッケー出てない？やつの、え？燻製機チェスト作業台。ちょっと待って、もしかしてニート？ニートじゃないよ。え、漁師？
漁師だよ。ちょっと待って、今あれするわ、会って送るわ。俺見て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 チャット欄。本当漁師ガチの漁師。じゃあまだここにいるなら、あの23秒ぐらい待っといて。23秒、はい。いなくなんないよ。1 2 15 16 21 22 23、行くか。21。おいや、ふざけんな。23と。90秒ぐらいかかってるよ。おら、おら。ありがとう、ありがとう、ありがとう、ありがとう。助かる、助かる、助かる。あ、また、なんかで。はい、ありがとうございます。ありがとう。でも大丈夫。探し行くか？我々には、天使チューディオがいるから大丈夫。大丈夫、天使チューディオで。あれ、シャカさんだ。あ、どうも、さよなら。こんにちは。いや。なんか、寂しい、さよなら。めっちゃ花が、花すげえ。